ドラゴンクエスト9、星空の守り人、実況者は DAL デダルと申します。初見さんはいらっしゃい、ゆっくりしてってください。いつも動画を見てくださってる皆さん、お世話になってます。今回は、1時間でだいたい27万ゴールド稼ぐ、ぬくもりのシャプカ集会を、ご紹介したいと思います。まずは船着き場に飛びましょう。元手が本来なら、9万6030ゴールドあると、いいんですが、自分はそのゴールドがなかったので、まずはゆっくりと進めていきたいと思います。だいたいみんな持ってないはずなんで、装備品ですね。もうすでに何回か作ってるんですが、ご紹介。防具の頭ですね。に、ぬくもりのシャープカーがあります。はい。これを、まず売ってお金にしましょう。これを元手にします。はい。で、持って、買います。毛皮のフードを買います。毛皮のフード、これを買えるだけ買うと他の素材がなくなっちゃうんで、まあ30くらいにしましょう。はい。で、次に向かいますのが、毛皮のフードが一番高いです。毛皮のフードが一番高くて、次に行くのがエラフィタですね。エラフィタで、ウサギの守りを買います。240ゴールドで1個買えるようになってます。それからもう一つがカルバドで買える柔らかウールですね。これが180ゴールドで一番安いです。で、柔らかウールは、いくつかもうすでに持ってますので、ここでウサギの守りを買えるだけ買います。ウサギの守りを買えるだけ買う。はい。で、持って、錬金します。セントスタイン城へ飛びます。はい。本来ならこの後、カルバドに飛びますね。カルバドで柔らかウールを買います。で、錬金釜に、この3つですね。毛皮のフード、ウサギの守り、柔らかウールを入れてあげることで、錬金1回に当たる、かかる金額は合計970ですね。550、240、180足して970です。で、出来上がったぬくもりのシャプカは1200ゴールドで売れますので、230ゴールドの儲けになります。で、かける99で22770ゴールドの儲けになります。はい。最初元手が96030あることが前提になってますので、ない場合はこうやって地道に作っていく、いって、どんどん儲けを得ていくっていう形になりますね。はい。では早速錬金をしましょう。最初は自力で作んなきゃいけません。レシピがなかったらね。で、一回作ると勝手にレシピが、発生するようになってるようで、ここにあります。はい。ぬくもりのシャプカ。で、マックス9つしか作れないみたいですね。まあ、これを繰り返してあげる。これでぬくもりのシャプカができます。これを繰り返しましょう。繰り返しましょう。シャプカ。やっぱり毛皮のフードがね、高いんでね、どうしてもすぐなくなっていきますね。まとめ買いが難しいからね。シャプカ。で、今度はウサギの守りが多くなりましたね。これでとりあえず30個できたのかな。 30×1200 だから3万6000か。今まだまだ9万まではだいぶ遠いですね。まあこんな感じでね、お金を貯めて、元手が9万6000 30ゴールドあれば、1回あたり2万2770ゴールドの儲けになります。で、さらにですね、元手が45万2430ゴールド、ゴールドまで行けば、ゴールドメイルを使うことで、さらに、単価が100上がる儲け、330ゴールドの儲けにすることも可能になりますね。制作するものはゴールドメイルになるわけですね。そんな感じでお金を貯めることが可能です。だいたい1時間で約27万ですね。この230ゴールドの儲けで。だいたい1時間これをやり続けると、まあ、最初元手がある条件で言えば、1時間でだいたい27万ゴールド稼げる計算となっておりますので、ぜひ試してみてください。
では今回はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。毎日19時に動画更新。3年以上経過した作品のみ扱う新作タイトル縛り実況者として活動しています。チャンネル登録してない方、動画下のチャンネル登録をクリックタップよろしくお願いします。2015年は飛躍の年になりそうです。活躍に期待してください。